みんなたち先に謝っとく。本当にごめん。みんなたちこんばんあげはー。私はパラディミア学園ミュウヨウ所属、もうすぐデビュー配信を迎える VTuber 影山あげはです。デビュー配信間近ということで自分を振り返ってみようと思って今までに出した動画とかティザー PV とか見返してみたんだけど、だいぶアゲハの地声と違うのね。ずっと接客業やって生きてきたからみんなたちに届けるものだと思うとどうしても声作っちゃってて、かといって配信のテンションと動画のテンション全然違うじゃんって言われるのもなんか嫌だし、もうこれからは素の自分で行くことにしたわ。ははは。じゃあ今まではぶりっこしたのかって。あんなアゲハの地声って200色あんねん。